はい、どうも、若竹メットです。30分、一本勝負。今回やるゲームは、こちら。ヨッシーウールワールド。ヨッシーウールワールド。ようやく更新も終わったか。長かったな。これはタッチかな？まだじゃ。はい。このゲームは以下のコントローラーで遊べます。はい。はい。はい。わかりました。よし、ウールワールド始めよう。よし、新しく始める。おっと。なんか、二つモードありますけど、お馴染みで行きましょう。ああ、いつでも変えられると。プレイヤー1。ああ、なんか操作いろいろあるな。A、B、下。Y ボタン、X ボタン。まあ、これは、いろいろあるみたい。これでいいかな。よーし。あ、ここは海に囲まれた小さな島、クラフトアイランド。ヨッシーたちがのんびり気ままに暮らしています。そんなある日のこと、どうしたんですか？あ、カメック。こんにちは、ヨシちゃんたち。いきなりだけど、私の魔法で毛糸になりなさい。もうなってると思うんだけど。あー、分解されちまった。そして、集められた。えい、面倒だ。みんなまとめて毛糸になっちゃいな。やば。カメックの魔法で一気に毛糸になって集められてしまった。これだけあれば十分だね。そろそろ帰らせてもらうよ。二人だけ入ってたな。ああ。キー室外ヨシーたちめ、必死です。しかし逃げられてしまう。なんか律儀に各ステージに置いてってるような気もするけど、先に消えろよっていう感じやけどね。カメックは毛糸を落としながら逃げていきました。ヨッシーたちが相談しています。源に戻るかな。毛糸を取り返せばいいじゃない。今すぐ追いかけなきゃ。こうしてヨッシーたちの冒険が始まります。ヨッシーたちは無事にみんなを元に戻せるのでしょうか。というわけで動けます。ミーがいますね。なんかいろんな部屋あるけど、あとでいいかな。お、交代できるらしい。緑で行こう。赤だけど色関係あるのかな。あー、そういう感じ。広いな広いな。よし、1の1から行きましょう。はい、登場。編みぐるみヨッシー、一人で始める。ヨッシーシリーズはやったことないです。
ヨッシーアイランドとかヨッシーストーリーとかありますけどね。ケイトのカービィはやったことあります。ケイトシリーズはやったことあります。 B ボタン下ケイトできた。 A ボタンでジャンプ、 B ボタンで下を出す。 X でこれか。はいはい、乗れますね。よし、まあ大体の操作方法はなんとなく知ってるんで、なんとなく。ケイト玉を作ろう。 B で敵を食べてしゃがむとケイト玉を作れます。 B 下投げる。なんとなくでやってます。スマブラでやったことあるこれ。花あった。よし、なんかこのリボンは、おお、ビーズ出てきた。ここもあったね。おお、でかい毛糸玉それぞれできたのか。先進みましょうか。土管入れる。おお、つながってんだね。はい、落ちてくる。よし、こんな感じかな。赤いとこは入れない。真下に立ってから。これそのままにしてると、解かれる。解かれる。倒すにはヒップドロップかな。踏ん張りジャンプ。A を押し続けるとしばらく浮かんでいられます。はい、はこれで倒せる。食われる。ライフが減る。ほい、踏んで OK だね。ビーズを取っていこう。なんかハンコが手に入ったっぽい。はっ、これはケイト玉を投げる。 X を押すとカーソルが動き、もう一度 X を押すと投げます。下ボタンでケイト投げをやめます。ケイト玉投げをやめますか。これあれか。 X で、はい、なんか手に入った。こう下降りれない。これはいっぱい毛糸玉出る。最大6個。お、なるほど、戻る。これはわかった。毛糸玉当てるとできる。なるほど。でもってここだ。ほい、これは食べる。いいね。大きな毛糸玉もできると。そしてここは一回降りると閉まるですね。こっちじゃないや、こっちこっちで、この上か。ほいっと。で、花をゲット。いいね、のんびりしてる。お、中間かな。お、チャンス。あんまりいなかった。
敵がなんかになる。このなんだろう、ハートかなを集めるといいことあるらしい。たくさんハテナがある。こっちはいけない。ほい。あ、下手。一個出た。花が出る。ほいっと。上。ほい。ナイス。ハートだ。こいつは弾む。ケイト玉を集めておいて、もう一回。よーし。この下はどうなんだろう。もう、あ、ここか。こういうことか。投げる。ケイトが集まった。なるほど、マックスにできると入れない。で、ここから上がるということですね。のんびり行こう。こっちは？こっちもこっち。下に出ると。おっと、ここ落ちられるか。ジャンプでも踏んで倒せる。こう危ねえな。はい。足場ができました。よし。ここ真上だな。おっと。ケイト。そして投げる。お、これは？隠し。下方向にできました。おう。普通に当たっちゃったけど。こっ。ビーズが出てきました。もう1000溜まってるけど、すごいな。ハンコも出た。ほい。いいね。ハートだ。落ちたけど。そしてもう一個、雲ができて、高いところまでできました。あぶねえ。ここに、ケイトがありましたね。全部集まったってことかな？危ないよ。普通に頭ぶつけた。はい。うん。20個集まった。これでいいかな？ああ、花が1個ないけど？これか。花。マジで？した。ハートも1個足んないし。どうしよう。行っちゃうか。ひゃっ。ゴール。はい、最後の花ゲット。ビーズも出ました。ボーナスゲーム。コースリザルト。あ、最後の花カウントなんない。満点ではないです。ボーナスゲーム。なんだ？ジャンプ？こういうのか。何が点数一番高いんだろう。同じかな？スイカだ。これだろ。さあ、1550。そのままビーズに換算された。
ローディング、いいですね。楽しいゆったりした感じ。コーススキップのパワーバッジをもらったよ。このバッジはエンジョイモードで使います。スキップできるんだ。さあ、毛糸を5つ集めて、ヨッシーが復活。フラワーヨッシーが元に戻ったよと。ヨッシーたちの集まるヨッシールームがクラフトアイランドにできた。クラフトアイランドなんだね。お、1の2ができたっていう感じかな。兵法がいる。交代できるんだね。よし、1人始まる。パワーバッジ、ヨッシーがパワーアップするバッジをビーズと交換できます。あー、なるほど、使わない。いくぜ。 1-2 飛び跳ねの森。よし、行こう。ハート10個で始まるんだな。こいつは跳ねる。なんとなく操作を覚えてきたところで、よし、どんどん行っちゃおう。ビーズを集めつつ、この下とかなんかある。ほわっ、うまい。この下はあるね。ビーズも集めつついきましょう。全然集めてないけど、こっちとかはほどけないか。ほいっと。なんかあるね。乗れる。ケイトを集める。おっと、こんな感じでどうでしょう。上まで行くと、ふん、こんな感じ。やつは集めておこう。空中でも毛糸にできんだ。なかなかゲート発射。これなんかあるでしょ。おい、あーっと、落ちていった。悲しい。ぬっ、あれは、よいしょ、うまい。意外とむずい。下にビーズなどいっぱい出てきたね。もう出ないかな。ゆいっと。お、さ、これは当てろと。うまい。結構残酷だな。これでゲット。よし、ここも当てる感じかな。よし、ここだ。そこは結構つらい。タイミング、タイミング。いや、これむずいぞ。出しておいておく。ちゃんと足場から行こうか。
ほいっと。下手か。結構使ったな。結構使ったな。集めとこう。よし。なんかすっごいたくさんあるけど。あ、順路はわからん。順路無視。おっと、こっち進むとなんかありそう。こっち行こう。ここはない。ボーナスあるねー。しっかり集めていこう。よし。なんか毛糸のカービィにはなかったようなギミックもたくさんある。チャンスタイム。消える消える。よし、ギリギリ。お、なんかよくわからない場所。おっと、パラソル。パラソルヨッシー、 A を押すと傘が開きます。ふんわりヒューと飛んでいこう。よくわからん。20秒。あー、そういうことね。おー、タイムが伸びそう。すごい伸びた。ケイト発見。うまいんじゃない？おっと、なんかいっぱいある。この辺？もういいか？おーい、まーい。割と良かったんじゃない？ゲットだ。あー、危ない。怖い、怖い。ちょっと待って、いろいろスルーしたね。ここは下じゃない。と、いいね。ほいっと、ありました。さあ、こっちはなんだろう。よいしょ、いっぱい出てくる。敵も出てきた。ここは毛糸集めるところ。ほいっと、ほいっと。最後にこれも出てきた。花でした。4つ目。花はあと1個だな。よし、行っちゃおうか。ここで集めれたわ。よし、下になんかいるけど。あります。よいしょ、花だ。5個目の花集まりましたね。よし、危ないよ。よいしょ、下にあるね。大きな毛玉。けども全部集まった。よし、こっちはないかな。よいしょ、こういったか。上だ。よいしょ、いいね。一気にいけるね。おい、はい、残念。最後は集まらず。花火1個。ボーナスはなしか。あ、ハンコが1個足んない。また満点じゃない。悲しい。
新しいパワーバッジをもらったよ。さあ、ケイトを5つ集めたことでヨッシーが帰ってきた。森のヨッシーが元に戻ったよ。さあ、1の3かな、もう出ましたね。よし、クラフトアイランドに戻ってみよう。ヨッシールーム、扉がチャックなんだな。ファスナー、ヨッシールーム、助けたヨッシーとチェンジしたり、編みぐるみヨッシーの編み輪に好きな柄と色を書き込んだりできます。コレクションルーム的などこですかね。これたくさんあるな。説明を見る。これはやり込み要素がたくさんあるな。こっちは何でしょう。最初に行ったとこ、思い出シアター。思い出シアター。ケイト玉を当てた敵を眺めたり眺めるんだ。ゲーム中の音楽を聴くことができます。敵を見る、音楽を聴く、眺める。なるほど、小さく見ることができると。小さくじっくり見ることができる。五線譜に兵法が。出る。なんかいろいろあるね。やり込み要素も充実。100点満点を取るだけでもだいぶやり込みがいがあると思うけど。アミーボルーム。アミーボルーム、読み込んだことのあるアミーボの柄はこの部屋に残っているので、いつでも変えることができます。アミーボをタッチしてみる。コース中でヨッシーのアミーボをゲームパッドの、この部分にタッチするとヨッシーが登場。ダブルヨッシーで遊べるよと。戻る。アミーボ使えるんですね。編みぐるみヨッシーを持ってるんで、なんか機会があればやってみたいかな。さあ、そんなところですかね。他にできることは、ああモード変えられるってのと、あとはあるかな。一覧。コースで集めたものを確認したり、ワールドへ移動することはできる。あ、広っ。ワールド1だけでも9ステージある。ちゃんと最高記録は残ってたりしますね。これ100点満点つくと1の1とかの横に星マークつくんでしょうね。これはやり込み要素がある。大変だな。うん。さて、そんなとこですかね。ミーバースとかもありますね。というわけで30分経ちました。ね。はい、というわけで、ヨッシーウールワールドの初見実況でした。ね、なんか、続きやってっていうのがあればぜひコメントをください。なんか良かったなって思ったら高評価を押してもらえれば嬉しいです。
というわけでご視聴ありがとうございました。